君のように歌を求めず毎日俺のそばにいるものは実に珍しい。もしかして美酒でも俺に送るつもりかい？入浴するときに軽く飲むとまた違った趣があるな。実に愉快だ。守護風祭を競い参拝酒の後宝刀をロース、剣舞が始まるぞ。酒を持ってこい。開眼したぞ。俺はさらなるステップを駆け上がった。実に愉快。はあ、この手は剣や筆、花、杯には慣れ親しんでいたが、ヘラやクワにはなかなか馴染まないな。語学に線を尋ねるに陶器を辞さず、一生名山に入りて遊ぶを好む。ことが進めば深く身と名を隠す。今日は良き好敵手に出会った。後陣に至るかな。俺の剣術を上回るとは、相手は何者なんだ。十歩に一人を殺め、千里の先まで止められず、この剣を避けられると思うのか。軽軍の一角だと。そもそも鶴が鶏の群れに混じらないだろう。我は本来その狂人であり、多かれ高級を嘲笑す。俺は大白を支配できると思うなよ。よく来たな。俺が開発した新しい剣術を見せてやろう。空想で見る日の出は好機だな。興味をそそられるぜ。眠れないのか。俺も眠れなくてな。これから一杯引っ掛けるつもりだ。よかったら晩酌に付き合わないか。この夜行の杯にブドウの美酒を注いで晩酌しながら話でもしようか。はっ、このようなくだらないものでは俺の視境は刺激されないぞ。他のものがあれば見せてみな。邪魔しないでくれ。今ひらめきがあったんだ。どうした？何か頼み事でもあるのか。言ってみな。あ？俺の不意をついたつもりか？もっと精進しな。天はもし酒を召せずんば、酒精は天にあらじ。地はもし酒を召せずんば、地にまさに酒仙なかるべし。この歌には共感するな。川で月を追うなんてお前はどういうやつなんだ、李大白。俺が認めるものは李白しかいなかったが、君のことを二人目に認めてやろう。かろうじてだがな、酒は好きだが何でも飲むわけじゃない。いい酒と悪い酒の区別はきっちりつけてるからな。動かないでくれ。このまま君の膝で休ませてほしい。俺と一緒に馬に乗って四方を遊歴してほしい。山を訪れ、この世の帰還を共に見るの。